はいどうも、ブンカラです。今回も遊んでいきたいなと思います。今回から遊ばさせていただくワールドの名前はスカイバイオームという、空島、空にいっぱいね島が浮いているワールドになります。でここで何をするかというとですね、このワールドを作った方が、50個のミッションを用意されています。でそのミッションをこなしていくみたいな感じですね。でまぁ、ちょっと一個ずつねクリアしていきたいなと思います。これが今最初の島ですね。リードミーリードフォーラムポスト、フォーラムを読んでからプレイしてくださいっていうことですね。多分ね、ディアトラベラー、旅人さん A みたいな感じかな。生きろ生きろと、とにかく生きろと。 This map was made、 あ、作られた方かな。スイカがあるね。じゃあミッションをいろいろこなしていくんですけど、チェストの中には骨が2個とバケツがあります。何からやっていけばいい？この木を切るとこからかな。キコールあたりから始めてった方がいいよね多分ね。よいしょ。まだ食べ物とかもないんで、とりあえずはこの木から出てくるリンゴとかがご飯になるのかな。どうなんだろう。あとスイカもあるよね。でもスイカもねなんかミッションがあった気がするんだよね。ちょっとねミッションをまだ全部把握してないんですけど、この作業をしながらですね字幕でちょっとずつ出していけたらなと思います。とりあえずでも作業台はいるんでね、作業台は作っとこうかなと思います。木材を4つ並べて作業台と、よいしょ、 OK、 これで作業台はできたと。なんかこっちの方に苗木落ちたら嫌だな。ちょっとこっちの方だけ削っとこうかな。よいしょよいしょ。最初はねこの木が1本あるだけなんでね、 OK、 苗木1個出てきました。よし、これでとりあえず OK だね。もう1本ぐらい出てきてくれたら嬉しいんだけどな。どうだろう。あ、出てきた。あの上にあるね。 OK、 もう1個ぐらい欲しいよ、欲を言えば。あ、まずは2本か。まあでも2本でも全然いいよね。よし、植えとこう。ほいほい。んで何をしたらいい。ツルハシがいるかな。ツルハシを作るっていうのは絶対重要だよね。よいしょ。んでミッションもちょっとずつこなしていこうか。水はあるんだよね。でマグマの音も聞こえるんで、あったあったあった。ここで丸石製造機を作るっていうミッションができるかな。ちょっとやっていきますかね。どうしたらいいかな。よいしょ、ここを壊して、よいしょ。あ、どうしよう。まず溶岩を取って、よいしょ、この辺も削っとこうかな。よいしょ。お、石炭あるね、ありがたいね。よいしょ。この辺も取っていきまして、でここもなんか穴が1個開いてて、下に向かってね水が流れてるんで、これを利用しようかなと思います。よいしょ。こうだから、よいしょ、もうちょっといるな。ついでに石も掘っとこうか。よいしょ。んで、とりあえずこれでできるかな。ここに溶岩を置いて、この水が下に流れているところにマグマが当たって丸石ができるみたいな。どうだ？あ、できたね。これをこう削っていけば、よいしょ。あ、こうやってできる。オッケー、丸石製造機を作るっていうミッションはまず1個完成だね。よーし。じゃあこの辺の邪魔な山も削っておきますか。よいしょ。いやーなんかドキドキするな。この間なぜこのワールドをやろうかなって思ったかというと、この間ゆうやんと裏でこうプレイしていて、なんか俺らってマイクラの基本的なことをよく分かってないねっていう話になって、じゃあこのミッションをちょっとずつやっていけばね、今の丸石製造機を作るっていうのとかも勉強になるかなと思ってね、ちょっとずつなんかそういうの勉強していこうってなってそういう話があってこのワールドをプレイさせていただくことになりました。で、スカイブロックっていうマップがありまして、それの派生のワールドになるんですけど、そのスカイブロックっていうのは結構人気でね、いろいろワールドがあるので、皆さんもぜひね、いろんなワールドプレイしてみてください。テクスチャーもね変えて遊びたいなと思ってるんですけど、もしねあのおすすめのテクスチャーがあったらね教えていただけたらなと思います。よいしょ。オッケー、だいぶすっきりしたんじゃない。あー、木もできてるな。ちょっと斧作ろうかな。よいしょ。
丸石でよいしょ、石の斧ができたと。これでね、リンゴが出てきてくれたら最高なんだけど、どうだろう。さあリンゴ出てきてくれ。あー出ない、リンゴ出ないな、ピンチだぞ。でも苗木は結構取れるね。よいしょ、あと無限水源をちょっと作っとこうかな。よいしょ、ここで水をすくって、よいしょ、これもらっちゃおうか。で、よいしょ、 OK、 これで無限水源ができたんで、サトウキビもね育てていきましょう。サトウキビのミッションってなんかあるかな。サトウキビも64個集めるみたいなミッションがあるんだね。お、赤石だ。赤石も埋まってんだ。これこの下、お、金もあるよ。おっと、結構いいね。ミッションの中に全部で6種類、鉱石6種類を集めるみたいなミッションがあるんで、よいしょ、いいんじゃないかな。よいしょ、鉄がいるね、あの辺掘るんだったら。鉄ブロックもこの島の中にあるんかな。どうなんだろう、粘土はあるんだね。いや、これ掘って大丈夫、俺落ちるんじゃない、大丈夫か。あー落ちてった、もったいない、粘土が落ちたぞ。レンガブロックを10個クラフトっていうミッションがあるんで、この粘土もいるんだよね多分ね。よいしょ、お、黒曜石がある。なんだ、なんで黒曜石があるんだんしょう。ここにダイヤブロックもあるんかな、それともまた戻ってくるみたいな感じかな。よいしょ、そうだ、スイカも植えなきゃいけないんだ。スイカを種にして、ちょっとお腹すいた時のこと考えてちょっと残しとこうか。んで、キノクはでいいかな、とりあえず。よいしょ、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 うん、これでスイカ64個も達成できそうだな。あと他に作るものといえば、水流トラップを作るっていうのとか、あと本棚、本棚とか、あと何がある、羊毛全種類、あ、ネザー肉っていうミッションもあるな。そのための黒曜石かな。これダイヤ、ダイヤだ。おお、そのための黒曜石なんか、うわ、ダイヤめっちゃあるな。やべえ、鉄が欲しくなってきた、なおさら。鉄をください僕に。お、あったー、よいしょ。あ、でも1個だけ、あ、2個、おー、あるある、よし、いいぞ、順調じゃないか。よいしょ、OK、 鉄のツルハシができたんで、鉱石を掘って、あと家を建てるっていうミッションもねやらなきゃいけないよね。まずはちょっとでも赤石を掘ろう。よいしょ、 OK、 これで赤石をゲット。よいしょ、 OK だね。で、あと金ブロックね。よいしょ、金ブロックゲット。あったあった、OK、 これでダイヤ、金鉱石、石炭でしょ、で鉄があってレッドストーンで、あと1個なんだ、鉄、レッドストーン、石炭、ラピスラズリブロックがないんだ。ラピスラズリないな、この島にないんかな。これってさ、こういう何もない地面に骨粉撒いたらさ、種ってできんかったっけ。ちょっと骨1個使ってもいいかな。よいしょ、ちょっともったいないけど1個使おう。んで、この何もないとこに、何もないところに骨粉を撒いて草が生えるか、ちょっとチャレンジだな。ほい、あ、オッケー、種出てこい、種出てこい、あー出てきた、オッケー、オッケー、オッケー、
花も咲いたね。よし、そういうことか。オッケー、よーし、いいぞ。種を植える、植える、植える、植える。で、ここも耕すと。よし、いいぞ、いいぞ。生活できるようになってきたんじゃないか。よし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 、いいぞ。頑張れ、ブンから。頑張れ。よし、じゃあ最後に家でも建てて終わりますかね。扉、扉と。よし、よし、家できた。ちょっとね、今ね、資材がないんで丸石で作ったんですけどね、これもね、ちょっとずつね、素材が揃ってきたらどうにかしたいなと思っております。はい、ということで今回はこの辺で終わりたいなと思います。おー、びっくりした。とりあえずできたミッションとしては丸石製造機を作るっていうのがとりあえずできたかなと思います。今回もご視聴いただいてありがとうございました。リクエスト、アドバイス、あとリソースパックとかね、なんかいろいろおすすめがあったら教えてください。ありがとうございました。バイバイ。